はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。さあ、今日はですね、今日はちょっとごめんなさいね、真面目に話しますわ。もう実はね、ちょっと、今日は東条凛花さんの交通安全動画フェミニストが抗議ということで、まあちょっとお伝えさせてもらうんですけどね、正直言うと別に僕フェミニストの活動に全部反対してるわけでは実はないんですね。はい、ただフェミニストの抗議が過激になってるんで頭おかしいんちゃうかっていう話になるので、フェミニストの様子に関係の動画に関して私ははっきり言わせてもらうんですけど、まあ、ちょっとこういう頭おかしい人ですよみたいな感じで、まあ、フェミニストがイメージが下がらないようにっていうことに配慮を重ねたつもりで、まあ、一応動画を撮るっていうふうなのも実はやってたんですけど、最近ちょっともう無理じゃねえかなっていうふうに思うんで、真面目に話しますわ、もうこれ今日から。はい。というわけで、登場凛花さんの交通安全運動動画、安全動画、フェミニスト抗議っていうことなんですけど、まあ、平たく要約するとこういうことです。性的だっていうね。見ましたよ、私。はい。なんか、へそが出ているとか、なんか胸が揺れてるとかね。なんか知らないですけど、スカートの丈が異常に短いとか、なんかこう、なんか書いてる人いっぱいいましたよ。なんかそのツイッターでこういろいろこう見てたんですけど、まあ、感想はこちらです。はい。はっていう。もう全然意味がわからない。何が言いたいのかもうわからないっていう。まずどこがっていう。はい。で、ごめんなさいね、これ、登場凛花さんをディスってるわけじゃないですよ。登場凛花さんはディスってるわけじゃないんですけど、交通安全動画で見るとね、どう見ても目いくんがね、これ僕だけかな、僕ゆるキャラが大好きなんで、はい、VTuber とかよりも、ゆるキャラの方が大好きなんですけど、隣にいるですね、登場凛花さんの隣にいるですね、お化けに目がいって仕方がないんですよ。お化けが可愛いっていうか、そう、ちょっとこれ私だけかもしれないんですけど、3分の動画ぐらいあるんですけど、お化けの方が可愛いということで、まずその、パッて見たときにですね、まずスカートの丈が短いって言われたら、まあ確かに気づくっていうレベル。で、なんか胸が揺れるって、そんな見方はしないなっていう。ああ、なるほどねっていう、交通安全を守りましょうねっていう、ああ、よくあるなんか、ポスターだなっていうふうな感じの、なんか、あるじゃないですか、交通安全ポスターっていう、まあ、本当にこう警察官が考えたから、こう警察官とのコラボでやってるから、そんなに面白くもないし、そんなにつまらなくもないというか、まあ、ごくごく普通の一般的なのが動画になったと、いうふうな感じになってるんですけど、これ別にディスってるわけではないんですけど、としか見えないという話です。客観的に見て、はい、客観的に見てそうとしか見えないということなんですけど、まあなんか気に入らないみたいですね。はい、もう気に入らないみたいですね。まあ、性的だとか言うとね、はぁという感じしか思わないんですけど、まあこういうことですよ。だから僕も何回も言ってるんですけど、フェミニストの最近の活動を見てると、ね、病院に連れて行った方がええんちゃうかと俺いつも言ってるんですよね。もうあそこまで来ると、もうなんかいいとか悪いとかいう次元のレベルの話では正直言うとない。はい、なんか頭の中がパッカンいってんかなっていうぐらいの感覚しかない。しかもね、このフェミニストの抗議ってすごいのが議員連盟なんですね。もうびっくりしましたね。はい、まあ、表現の自由をね、なんかどっかね、制限してね、ボコボコに叩こうっていうね、魂胆が透けて見えるような感じですね。どっかの中国共産党ですかみたいなね。本当どっかの中国共産党ですかってね、ありましたよね。なんか、中国で BL を規制しましょうとかね、いろんなものを規制しましょうっていうふうにね、ゲームを規制しましょうってね、はい、いうことになってるんですけどね。はい、なんかその表現活動をなんか規制するっていうやり方、本当好きね。こうなんかフェミニストとか、リベラルとか。そういった人々って何か知らんけど好きですよね。はい。ふなくさい自分が要するに表現活動をなんか制限されたら、表現の自由侵害だって言ってね。はい。言ってるってことなんですけどね。はい。いうことなんですが、まあ私の個人的な感想は、まあ、はっていうね。はい。まあ頭大丈夫かなっていう話なんですけども。はい。で、私も何回も言ってますが、で、フェミニストに関しては私はもう全面的に要するに嫌いですし、全面的には賛同しないですし、まあさっさと消えろって言ってる、派閥なんですよ。で、これは何でかっていうと、私は基本的にアニメ業界大好きなんですね。はい。で、まあ基本的にオタクが要するに業界っていうのに関しては基本的に守らなきゃいけないっていうふうに考えてる人なんですね。漫画だったりとかアニメであったりとかアイドル業界であったりとかっていうことで、まあ要するに楽しむであったりゲーム業界であったりってことは好きなの。ただじゃあ私ゲームしますかってしないんです。
実は、ゲームしますかって言うとしないです。でアニメは見ますかって言うと見るのは見るけど、ずっと見るだけの時間が正直ない、ないんで、まあなんかこんなのやってるよって言ったら、まあなんか触りのやつだけ見てますっていう感じになるんですね。はい、っていう感じになってくるんで、まあ要するにオタクにどっぷり使ってますかって、実は何もグッズとか何もないんですよ。グッズとか何もないし、持ってないですし、何かを買うっていうこともないんですよね。ただ別にだからといってですね、そういう文化を否定しましょうねっていうのは私は大嫌いです。はい、大嫌いですっていうのは何でかっていうと、やってることがナチスドイツと同じだから。やってることがナチスドイツと同じだし、中国共産党とやってることが一緒だから私は嫌だっつってです。はい、自分が関係ありません、だから要するに声を上げませんだったら、言論の自由の中に生きている自由国民ではないでしょ、自由主義陣営の人間じゃないでしょっていうことを言ってるんです。はい、でこういう人たちっていうのはやってることは、やり方は悪いんですけど、フェミニストって言ってない、これはフェミニストじゃ全然ないですって言うんです。ナチズムですって言ってるんです。ここまで俺は言わなかったですね、今まで。今までこれは言わなかったです。せやけども、やってることはもうこの段階まで入ってきたら、はっきり言うとナチズムとかとレベルは一緒です。はい、あれで性的だっていうんで抗議を上げて撤回までさせるっていうんだったら、やってることはナチスドイツとかと変わんないし、暴力団とかとやってることは変わんないし、はい、あんなん活動家でもなんでもないです。ただのやからです。はい、ただのやからだと私は思います。はい、ということですね。はい、ですよ。どんどんアンチコメント来てくださいってことです。で、YouTube 活動してて、松井さん来ないで大丈夫ですかって、俺大丈夫やって言ってるんですよ。フェミニストなんて何も敵に回しても大丈夫か。安心してくれ。はい。っていうか、むしろフェミニストは敵に回したいぐらいですね。はい。同じくくりにされる方がもっと鬱陶しいんで。はい。というわけで今日はですね、YouTube 活動する上において、絶対に敵に回しちゃいけないラインと、絶対に、いくら敵に回しても大丈夫なラインということを、まあ、はっきり言っておきましょうということです。はい。で、私はいつも言ってるんですけど、私はこうですね、はい。フェミニストは敵に回しても大丈夫っていう、ね。はい。なんだ俺の生活に関わんのって言ってたから、はい。そういう人はいいんです。はい。言いませんっていうね。はい。私、キャリアウーマンです。バリバリ働いてますって鼻にかけてね。ごちゃごちゃ言うような大嫌いなんで、はい。知らないっていう。俺と関わらないでくれって言ってね。はい。プライベートで俺に絶対関わらないでくれっていうね。はい。いう感じになるんで、こういう形になります。はい。で、フェミニストはなんで敵に回しても大丈夫かっていうことなんですけどね。世の中には敵に回しちゃいけない女子は4つしかないって言ってます。はい。陰キャとオタクと腐女子とヤンデレだけ敵に回すかって言って。敵に回したか。ここは敵に回しちゃダメ。はい、これ覚えておいてね、みんなね。はい、陰キャとオタクと腐女子とヤンデレだけは敵に回さないようにしてください。はい。ここはね、要するになんで俺はこれはずっとね、こうYouTube やるときには、ね、絶対気をつけろっていう話になってるかっていう話になるんですけど、やっぱりね、こうスピリッツっていうかね、戦闘力が違うんですよね。全然戦闘力が違うんですよ。だから俺はもう言ってるのは、池袋にいる女子だけは絶対に敵に回すだって俺はずっと言ってるんだけど、はい、言ってるのは陰キャとオタクと腐女子とヤンデレだけはもう敵に回したらあかんと、命がいくつあっても足らんということなんですね。はい、まあ私がまあこの手のタイプの女性がまあ好きっていうのもあるんですけどね、どっちかっていうと。はい、いう感じになるんで、まあ、陰キャとオタクと腐女子とヤンデレ、まあ親和性が強いんでね、すごく。はい、まあ敵に回したくないというか、そもそも論として、まあ親和性が、話が合うっていうのは、まあ大体この層が大体話が合うので、まあ個人的に敵に回したくないっていうのもあるということですね。でね、皆さん覚えとかなあかんのは、もう一個覚えとかなあかんのは、そもそも女性の権利って何ですかっていう話になるんですけど、一生懸命働いている女性の権利を守るのが本来女性の権利を守りましょうなんです。わかります？言ってで、一生懸命働いている女性の権利を守りましょうなんですよね。で、一生懸命働いてない女性から何を言われても別に怖くない。なんでかっていうと、面倒くさいこと嫌だから。そういう連中って大体面倒くさいこと自分が嫌がるから、せいぜいツイッターで暴れるぐらい、せいぜい掲示板で暴れるぐらい、そんな連中全然怖くないっていうね。はい、いう感じなんですね。だから家事、育児、労働、介護とかいろいろこうあるわけですね。これもちろん男性もそうなんですよ。もちろんそうですよ。はい。だからみんないろいろありますけど、私もドキュメンタリーとかで見てましたけど、例えば日に当たることができない男の人とかね、そういうんでこう家のことをずっとやってますっていう人だっているし、外に出て働きたいけど働けない人とかもいるから、世の中には。いろんな人がいる。多様性っていうのはそういうことなんですよ。で、家事や育児、労働、介護で何でもいいからとにかく頑張りなさいって教えてるんです。で、何でもいいから一生懸命頑張ることをちゃんと見つけて、一生懸命頑張るということが大事なんですよって。で、皆さんも言いますけど、褒められませんって。ね、当たり前のこといくら頑張ってもね、褒められないのが普通なんですよ。だって当たり前だから。
そうでしょ、はい、当たり前だから基本的には褒められないんですね。褒められないんだけど、褒められないんだけど大事なの。わかります？ 99% の人っていうのは社会から別に褒められないんです、ね、褒められないんです。褒められないんだけど大事なことをやってる。だから僕別に YouTube 活動やってますけど、別にこれは素晴らしいことなんでもないですよって言って、ね、当たり前のことをバカみたいにちゃんとやりましょうねっていう、当たり前のことをできることをちゃんとやると、できることをやる、やってきたことをやるっていうことが世の中にとっては一番大事なことなんですよと、はい、別にみんなからキャーキャーチヤホヤされることが大事なことじゃないんですよってことです。で、この人たちを要するに権利を守るためにも私は基本的に動きますよって話です、はい、この人のために頑張るためやったら別に私は別に動画配信しますけど、そうじゃない人は別にどうでもいいんで、フェミニストなんかなんぼ的に回しても大丈夫ですって。でね、何回も言うけど、ここの層に嫌われるということはですね、ここの層ってね、地味にね、ことをね、地味に頑張れるって性質を持ってるタイプなんですよ、女性の中で。わかります？地味なことを地味に頑張れるっていうことをやってるわけです。その人たちが要するに、こっちに牙向いたとき考えたらわかるでしょ。怖いね。ね、富山の米騒動ですかみたいな状態になっちゃうじゃないですか。だから、こういうところは、だから敵に回してはいけないと言ってるんですよ。それはね、メディアに出てね、なんか声高いね、フランスではこうでしたとかね、スウェーデンではこうでしたとかね、男女平等でって旦那が何々をやってくれないって公共の電波使って愚痴吐いてるのアホにね、何にもできひんって何にもできひんってあいつらには、はい、ということなんですね。いいですか皆さん、もう一回言います。ただこれマロイス君、君に言ってる、マロイス君、君に言ってる、君ね、なんていうんですか、こう炎上をこう狙いに行ったりとか、こうやってこう要するにアピールしたらこううまくいくんじゃないかって、多分俺のもちょっとパクってやろうかなっていうふうにやってるかもしれないけど、俺踏んではいけない線は絶対踏まないからね。踏んではいけない線ってこれやろ、陰キャとオタクと腐女子とやんでるよ。俺ヤクザに喧嘩売ってもここには絶対喧嘩売れへんから死ぬぞほんま。はい、もうこれ大事なことなんで、皆さん YouTube 活動される方はしっかりと覚えておきましょう。いいですか、陰キャとオタクと腐女子とやんでるだけは絶対に敵に回すんだからね、はい。で、一生懸命働いていて、この属性を持っていて、しかもこの属性やと最悪やからね、もう俺何されても知らんよ、俺も何されても知らんよ、はい。ということでね、地味に頑張る人たちのね、女性の人たちですね、地味に頑張る人たちの女性たちの常に味方でありたいなと松井先生は思っています、はい。はっきり言いますが、そこを敵に回すぐらいだったら、私は国相手に戦争するのと、暴力団相手に戦争するのと、テロリスト相手に戦争する方がまだマシだと思っておりますので、はい、ご了承ください。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。はい、フェミニストとか時代遅れです。